消費税ね、消費税 10% になって社会保障のためにって言うんですけども、消費税払うがために生活壊れて社会保障されてないんじゃないかなと思うんですけども、これはどうなんですかね。うん、だって使う金額の 10% を問答無用で持ってかれたら、うん、欲しいものを買えなくなってくるし、だって1万円を使おうと思ったら9000円分しか買えないってことでしょ。いいんですかねこれ。消費税とかない方が消費が活性化するんじゃないですかね。なんかその今企業の在庫余りってのもありますけども、消費税なかったらまあちょっとねノリで買う人も出てくると思うんで、なんか結局は企業活動盛んになって結果は税収は上がるんじゃないかなと思うんですよ。ただまあね、税金を集めてそれを分配して世の中やってるってことではないですもんね。そもそも足りないお金っていうのは国債発行してやってるわけですし、国債なんてのは別に将来世代の月でも何でもなくって、国債をどんどん発行してくれるから、その国債をね銀行とか企業とか個人が買って金利受けれるからみんな良くなるじゃないですか。なんもいいことね、国債どんどん発行していただいて消費税はゼロにすると、それだけで今日本のねこうわだかまったところほとんどなくなるんじゃないかなと思うんですけどね。